な頼むエルマ主役さ肩にあったおみなボンジョースお疲れです。ほら今日はすごいよ。はい今日はすごいすごい、まあ、俺も今格闘技の真似事みたいな、はい、ちょっと、はい、まあ、かつちょっと真面目に頑張っているけど、はい、そんな俺らじゃ普通だったら馬鹿にされて会ってくれないような人がそのとこに来ちゃってんだよ。え誰ですか。じゃちょっとお前本当大丈夫自分格好とか。いやちょっと自信ないです。神聖な、もうめちゃくちゃスペシャル、スペシャル神聖なところだから。失礼しました。床怪我したりすることないように、はい、レジェンド、うおー、奥義脇さんから。どうも、奥義脇です。よろしくします。よろしくお願いします。ここはあの小石さんのジムということで、はい、はい、そうですね。いつ頃に、はい、そう去年の9月にオープンして、はい、まだちょうど1年ぐらいなんですけど、はい、はい、今すごいいろんな大会で解説もやられてますよね。あ、そうですね。一度ブレイクダウンで、はい、やってますよね。あの時僕ら会えなかったんですよ、うん、僕らの試合の頃にもいなくなってて、はいはい、嫌われてるのかと思いました、ね、まあ見た感じがそしたらなんかその小石さん、え、マジで小石さんコラボしてくれるのかなって俺思った理由の一つに、今そのすごい、まあ、このジムの中をちょっとすごい綺麗じゃん。シャンデリアもめっちゃおしゃれですよね。トイレとかホテルのトイレみたいな。これはあのやはりご自身のセンスでやられてるんですか。あ、そうですね。めっちゃセンスいいですね。このラグジュアリーな感じとその交流関係とかもそのエグゼクティブな感じ で、はい、で今さらにそういう、まあ後ではあんないし工業もやってられてるじゃないですか、はい、そういうお付き合いのこととか考えてもこれじゃないですか。それ多いですね。だからそのちょっとこう もっと虫けらを見下すような目で扱われるかなと思ってたんですよ、えー、それをこの間会場であのお話できて嬉しかったです。 ありがとうございます。ありがとうございます。本当あの現役の頃とかも僕ら世代なんで、うん、本当にすごかったじゃないですか、まあ、ちょっと数年刑務所入ってる間はあんまり見れなかったんですけど、うん、それでもやっぱ小石さんの試合とかみんな見てたんで。あれ、古田さん何歳の時に刑務所入ったのか。僕ね、23になる頃に入って、で27ぐらい。あ、結構いたんですね。26の終わり、あの高知時だけは長かったんですよ、はい、だから3年半と、まあ、その未決交流の期間を入れて、まあ、4年近く、はい、で帰ってきて今度1年近く閉鎖病棟入っちゃってたんで、うん、シャドの工場で精神病院みたいなとこいたんで、それがまた1年ぐらい、はい、この5年を得て普通に表に出てくるじゃないですか。どんな感覚だったんですか。それいや、まず寝れないんですよ。寝れないんですよ。マジで。あのね、閉鎖された環境に長くいるとですね、脳がそれにも慣れてるんですよ、うん、全て その生活のリズムからないから、うん、で太陽がそんな入らないような状況なんで、うん、やっぱもう脳がそれにも慣れてるんで、うん、突然飛び出すわけじゃないですか街中に、うん、もうその興奮しちゃって、うん、興奮して脳がたまに興奮してるんで、うん、寝れないんですよ。じゃあ逆に疲れないというか、はい、あのね、とにかく寝れないから悩んで、 あまりに寝れなくて3日目ぐらいで僕布団の中で泣いちゃったんですよ。え、全然寝れないんで、うん、でとりあえずもうその無視して出てきたばっかなんで酒飲んでわーって仲間でやってたんですよ、うんうんうん、で4日目も寝れなくて5日目も寝れなかったのかな、うん、で6日目あたりで食安通りの韓国料理屋で気絶しちゃったんですよ。救急車来て、そうなんですか。飲んでもう飲んで気づいたらそこでもう倒れちゃったんで、危ない人だ。すごい。そういう話も聞いて大丈夫ですか。もうリングの上でもね、紳士だったけどやっぱりちょっと自分の、うん、お前そういう失言はやめろ。はい、あれですけど。で、詳しく何ね。いや、もうリングの外でもやっぱりあのジェントルメンだったっていう、うん、そうだったんですか。リング外でもジェントルメンだったんですか。もうさっきから新鮮な場所言ってみたいな。犬チビに飛び出た倒した時割にすごかったらしい。どこかのように。こいつ人は今日こんなおしゃべりなんです。すごいファンなんですよ。いやもうね。だってもともと藤本ジムでやる。あ、そうそうそう。この子もキックボクシングやってたんで、でずっともう小石さん、小石さん、小石巻さんがよく言ってたんで、かっこいいかっこいい。すごいですね。半端じゃないです。あれファンレターとかすごかったですか。あ、ファンレターはね、やっぱ来ましたね。はい、で僕はのら黒崎道場っていうところに、はい、1年間入ったんで。ですよね、うん。その時はもうほとんど外出れなくて。あ、門限とかもあるんですか、あれは。門限は10時。で、8時に食事が終わって、はいはい、そこから後片付けすると9時から10時の間の1時間は、はい、銭湯は OK だったんですよ、はい、その銭湯時間は OK だったんでそこでコンビニ行って、はい、銭湯行ってで黒崎道場っての食事が、はい、もう本当に何ですか精進料理じゃないですけど坊主が食べるようなやつだったんですよ、はい、ちょっとね銭湯行く前に足りないっす足りないっすよ足りないですよ確かに
で、上手戦艦とかあんなハードワークでね。はい、ここで言うんですけど、はい、あのよく焼き鳥焼いてました。あ、マジですか。焼き鳥パッて行ってパッと食べて黒いパシッ。なるほど。あ、焼き鳥先にサッと入って、サッと入って匂いとかでバレなかったんですか。その、あ、その時はもうね、先生が休んでるんで、あ、その時間を見やがらって、大変ですね。でも一番あのきついの結構いっぱいあったんですけど、夏場、はい、暑いじゃないですか、東京ね、はい、クーラー禁止だったんで、はい、冬も暖房禁止なんで、はい、でも地獄じゃないですか、うん、寝れなかったですよね、それこそ。ちょっと聞きたいんですけど、同門というかその同じ極真から来た人以外にも、うん、その黒崎道場には同門、その、うん、同じ弟子たちっていうか、その、あ、いたんですか。2人いましたね、はい、うん、うちで死んじゃいます。うちで死、2人いたんですけど、はい、でもその2人は要は練習も引退してるんで、はい、練習しないんですよ、はい、で仕事行くんですね。だから朝だけ一緒にいて、戻ってきた時にちょっと練習一緒にやるっていうぐらいだったんで、はいはいはい、もう一日中一人一人ずと、うん、それ1年間そこに飛び込もうっていうのは相当腹決めたんじゃないですか。あ、決めましたやっぱり、はいはい、もう一応もう全部捨てますって言って、はいはい、それこそまあ、女性も、はい、出入りましたよね。その間じゃもちろんファンレターとか取る電話とか持っていけないですよね。その時って何年ぐらいですか。時はもうガラケーとかあったんですか。ガラケーありました、はい、うん、丸1年だけど、もうほとんど先生と一緒と、まあ、携帯とか、まあ、いじれないですよね。いじれないですよね、はい、まあ、それでも1年やりましたね。徴兵に行くような世界、本当ですね、まあ、でも刑務所もね、同じようなものだと思う。いやいやいや、自分が勝手に悪いことしただけなんで何年も言ってこいって話なんですけど。じゃあその黒崎道場を、まあ、寝て、うんうん、まあ、でもそれ現役の時じゃないですか、バレバレ試合の、あ、でもそれ動画でもおっしゃってたよ、はい、小石さんがそのよく質問で黒崎道場にいて1年間は無駄だったのか、はい、有益だったのかってよく聞かれるっておっしゃってましたよね。実際でもそれって精神的にもいろんな意味でもすごい役立ったんじゃないですか、うん、あ、役立ちましたね、はい、この経験はだって他の人は絶対してないと思うし、うん、できないんで。ただまあその時の戦績はあんま良くないんですよ、はい、だからそのキックボクサー、まあ、K1 選手として の、 その技術的というか、そのスパーリングとか、はい、そこの方には集中は、はい、まあ、若干できなかったですよね、最後は。自分の修行のみでしたけどね。まあ、でもそれが現在やられてる活動だったり、はい、そのエグゼクティブな方たちとのそういう交流会だったり、はい、まあ、試合を、うん、だったり、まあ、その講演会だったり、わかんないですけど、はい、食事会だったり、はい、そういう時にやっぱその1年間の修行の話っていうのはもう一生できるわけじゃないですか。あ、そうですね。それは結構財産ですよね。確かに。そう、他の社長たちってそんなの経験してないわけじゃないですか。そうですね。まあ、確かに。スポーツジム帰ってキックボクシングができても、うん、ね、そんな焼き鳥盗み時間、妊娠時間盗み見て焼き鳥食ってきたって、ね、いい話ですよね。はい、なるほどですね。あ、今結婚されてるんですか。あ、もうしてないです。あ、そうなんです。はい、どんな女性が好みなんですか。いろいろ聞きますよ。皆さんに言われると怖いですね、なんかね。あ、いろいろ聞いちゃうんですよ、ちょっと、はい、女性のタイプですか、はい、タイプはやっぱ僕は痩せてる方が好きですね。あ、スレンダーだ。スレンダーが好きですね。あんまポンチューみたいにガリガリ持ってるのダメですよね。まあね。いや、いるんですよ、ポンチューみたいに歌舞伎町あたりのさ、朝方歩いてるようなもう仮の大丈夫かってホストクラブが出てくるのいるんだよ。そういうのじゃなくて、まあ、健康的に健康的な、そうですよ、うん、髪の毛は長い方がいいとかショートとかあるんですか。あ、でも長い方が好きですかね。あ、うん、女性、まあまあ俺らのチャンネル女性ばっかりいないからな。一人もいないかもしれない。切り抜きが回る可能性があるから、はい、まあ、小石さんの好みの女性は、はい、まあ、髪が長く、はい、健康的にスレンダー、はい、色は白い方がいいです、黒い方がいいです。なんか面接みたいですね。まあ白い方がいいですね。白い方がいい、うん、色白で、まあ、髪が長くて健康的な、はい、なるほどですね。なんか身長とかあるんですか。細かい。身長はね、高いですよね。高い、うん、高いですもんね、ご本人がね、うん、ちょっとね、あんま低いと、うん、だから今後コシさんがやってる大会とか、はい、そのコシさんが行動してる、はい、範囲内で今のそのあれに該当する女性とかを連れてたり、はい、なんか仲良くしてたら、はい、好みの女性にばっか言ってんなみたいな風に思ってください。わかりました。なんかドッキリされそうだな。この真ん中の K1 ワールドマックスのベルト、ね、
こ結構これデザイン小石さんっぽくないですか、なんか。あ、そうですか。クロスにストーンが入ってなんか、あ、かっこいいですよね。はい、競馬のベルトが3連覇ですもんね。あの、あ、そうですね、ゼニオンのね、はい、その真ん中かっこいいですね。かっこいいですね。すごいかっこいいですね。グラディエーターのみたいな感じの、うん、本当じゃないし、やっぱこの栄光のベルトを掴んだ夜とかは、うん、さっきから夜のことなんです。夜動けないです。3回しました。倒れますよね。お酒飲むとほら体がちょっとなんかこう神経なんか緩むんですか、うん、あれがもうねたまらなきゃだったんですよ。あ、うん、常にビリビリしたかった感じなんですね。そうそうそう、いつでも動けるようにしたかった。あ、ですよね。そこはね、お酒は本当にやらなかったですね。自分が今さ、酒立ちしても5、6年経つけど、はい、それ今それがすごい分かる。あ、うーん、酒を飲んでる時の状態も飲み出すのも嫌で、危ないですよね。一杯ぐらいいいじゃないですか、そう言われるんですけど、うん、もうそのもう一口も飲みたくないし、気が抜けちゃうもんね。一生嫌だ。うーん、古田さん飲まないですか。あ、飲まないです、飲まないです。お、すごい。6年ぐらい前に酒、タバコを断ちまして。あ、タバコも。はい、酒とか入っちゃうと、うん、自分じゃないんですよ、それって、うん、はっきり言って酒の力で何か言ったりしちゃうんで、それたくさん失敗したんで、まあちょっと奥さんにも目覚ませってことで。奥さんはどんな方ですか。いやね、気性の強い関西人なんですけど、めちゃくちゃいい奥さんです。もうめちゃくちゃいい奥さん。神です、神。僕をハンドリングしてくれるというか、道しるべになってくれる、そういう女性と出会えたんで、んあれだったんですけど、小石さんの場合は一人の鍛錬というか、一人のそういう考えや思考、うん、力、マインドでやってきたわけじゃないですか、うん、はいはい、それはすごい精神力ですよね。でもやっぱでもね、今考えるとやっぱマサトとか、はい、いろんなライバルがいたから、はい、うん、そこに負けたくなかったのがありましたね、うんうん、すごいマサト選手のこと好きですよね、マサさんのこと。よく名前出してますね。まあライバルということで、まあそうですね。もう一個聞きたかったんですけど、うん、まあ小石さんといえば、うん、小石さんとブアカオといえば、うん、なんかその、まあ、ルール変更されたみたいなのがあるじゃないですか、K-1 時代で、はい、実際、うん、その首相撲やめろって言われたとか、うんうん、ブア、まあ、どっちがでしたっけ、小石さんもそうだし、ブアカオも、もう首相撲の膝もダメになっちゃって、あ、だからいろいろ厳しくなってたじゃないですか、はい、その明太スタイルみたいな、はい、そのルールだったら俺無双できたよって思いません、うん、あ、首相撲あったらよかったです。やですよね、はい、だからマサトとかはやっぱりそんな苦手じゃないですか、はい、そうですね。だから彼らみたいな選手、はい、もうまあ、クラウスもそうだし、はい、アルサーもみんな首相撲ができたらちょっと変わったと思います。ですよね。もしその時に一番 K-1 の中で小石さんが稼ぎ頭だったとするじゃないですか、うん、だったら首相撲適用されてたと思う。間違いないです。なるほどね、はい、そうですね。やめろお前、それそれは聞くなよ。まあまあ、それともう一つ、今、エグゼクティブファイト、さっき名前をこういう名詞出してるんですけど、はい、うん、僕も先日、ブレイキングダウンの会場で、はい、まあ、仲良くさせてもらった佐々木君、はい、オーディション会場で喋らせてもらってます、はい、佐々木君の、まあ、小石さんの弟子という形で、うん、参戦したじゃないですか、うん、でそれ見て、やっぱその教えるのめちゃくちゃうまいんだなと思ったんですよ、うん、やっぱ佐々木君、強いじゃないですか、もともと体が強いのかもしれないですけど、うん、ここでの練習風景の動画見たんですけど、みるみる強くなってって。うん、やっぱ短期間でそうやって仕上げれる指導力っていうのがやっぱプロフェッショナルだなと思うんですけど、うん、ね、あのエグゼクティブファイトっていうのはもう何試合ぐらい、あ、何回ぐらい大会はやってるんですか。あ、ね、はい、6回目です。次7回目ですね、うん、はい、もうはやけど VIP じゃないですか、うんうん、VIP の人たちにのそこのシーンに目をつけたっていうか、はい、最初僕現役を終えて、はい、まあ、この恵比寿で、はい、プロの選手を教えてたんですけど、はい、まあ、その中で僕の友人が経営者の方がいたん で、はい、でその方とまあ食事する機会とかも出てきた時に、うん、まあ、いろんな人が本書きましょうってまず最初言ったんですよ、はい、で僕のまあ格闘技の経験の話をみんなにこうね、はい、食事しながらで本を一回書いて、でそのまま教えてほしいってなったんで、うん、で経営者の方に教えていったらどんどん増えていって、うん、でやっぱ経営者っていうのはその目標を持ちたい人が多くて、で目標って言ったらやっぱりね、試合がベストじゃないですか。で僕らがやってきたことを経験してほしいと思って、それで大会やろうと思ったんですけど、普通にアマチュア大会だと、はい、一般のねその辺の、まあ、サラリーマンだったり大学生と当たってしまうと、まあ頑張ってきてる経営者が勝てる可能性が少ないのもあるし、だって経営者っていろいろね仕事もたくさんやるし、うん、夜の活動もねすごいあるじゃないですか、うん、打ち合わせとかでもね、そういう学生とか
あの人たちっていうのはどっちかっていうとたくさん時間あるんで、はい、毎日ジム来れる時間ある、まあ、それも踏まえてやっぱり最高の舞台を作りたいなと思ったのがもう社長対社長対決。そうだったね。だってそこら辺のアマチュア大会なんかやったって金ねえ学生とかよ、金ねえ日曜のパパなんかデポジットで参加登録に3枚からかかって PCR 向けて言ったらちょっと ATM をやってたってそんなやつらいちいち相手してたら大変だから。大変ですね。イサミでこれ買わなきゃいけないんですか、だからそんなばっかだからメルカリで金的カード買ってきたんですけどとかそんなのばっかなんだから、何何忘れましたどうすればいいですかとか、うるせえよってなるよ、はい、俺多分殺しちゃいますよそんなの。でもやっぱこのエグゼクティブな人たちで集まってるから、はい、みんなやっぱでもその交流会に近いですね、格闘技通した。そうなんですよね。だからあの大会やって戦った相手同士が、うん、まあ、仲良くなったりしてでね、そのまま仕事つながったりいるみたいですね。素晴らしいですね、うん、僕がそのほら大会試合をしてた時に、うん、やっぱスポンサーになる方ってみんな社長さんじゃないですか、企業さんとかで、やっぱ僕彼らに格闘技をやってほしかったのは、あのこんだけきついんだよって、うんうん、きついことやってるんだよっていう、例えば何でしょう、あのバレエとかって、ね、うん、あのまあ、お金持ちの人がやったりとかするかもしれないんですけど、格闘技もそのぐらい努力は一緒なんで、いや分かる、俺いろんなその何よ、友人知人とかが出てる大会とか、まあ、ブレイキングではちょっと分かんないけど、そういうところのスポンサードみたいな人いっぱいいるじゃん、はい、そういうやつらが流行とかブームだから、あの選手にこれ金出すからって連れてれてるからさ、いいチケット押されるし、でそういうので金使ってくるスポンサーがこうインスタとかに一緒に写真撮っているじゃん、はい、でもそいつの格闘技本当やってるのかなよく思うもん、はい、その本当厳しさ分かってて、飯屋とか、はい、なんかそういうのに誘ってんのかな、それ分かってたらそんなとこ連れ歩けないよ、言えないですね、遠慮して練習とにかく費やしてくるって普通になるけど、なんかなんかそういう意味でもちょっとその結構僕も思うとこあるんですもん、うん、ああもうその通り最高です本当に。だから僕もね、教えてた選手で、はい、あのすごくいい子だったんですけど、はい、強くなって絶対これから行くっていう子もやっぱりスポンサーついて次の日練習の時にお酒臭かったことがあって、そこからどんどん落ちましたよね。ですよね。でも森田さんあのギャップがすごくいいなと思って、はい、最初こうね、だってもう話しかけづらいじゃないですか、はい、で僕も話しかけてあーって言われたらもう絶対にことが分かるでも敬語ちゃんと使ってくれたんで、はい、このギャップがめちゃくちゃやっぱファンつきますね。本当ですか、うん、ありがとうございます。めっちゃいいなと思いました。あ、はい、まあ、それは多分そのヤクザの世界とかにいたおかげかもわかんないし、なんかその先輩とかも絶対だったんで、うーん、あ、そうか。なんか基本的にやっぱね、僕も嫌なんですよ、うん、そのやんちゃ坊主みたいな世界でわーってやってたくせに、うん、なんかやっぱそういう相手を例えば待たすとか、うん、相手を立てれないとか、うん、なんかその礼儀礼節を書くやつは俺すっげーうるさいもんね。うるさいっす。めっちゃ嫌なんですよ自分が、そういうのが。だからブレイキングダウンのオーディションとかでそのまんまの人間に思われたらどうしますか。でもあれオーディションの時、はいはい、毎回いますよね。あれはもうそういう位置なんですか、はい、いやわかんないですけど、まあでもその、まあ、呼ばれたり声かけてもらえるうちは、うん、思いっきり僕もそれなりに仕事しなきゃなっていうのがあるんですけど、うん、まあ呼ばれなくなったらまあそれまでだなぐらいの感じだったんですけど、まあ、今のところ声かけていただいているんで、うんうんうん、はい、だったんですけど技術だって何もなかったじゃないですか、はい、何にも知らない状態で、はい、あれが精神病院に出てきてまだ本当1月2月だったんですよ。うわ、そうなんだ、はい、俺だからもう危険な人だなと思って、はい、危険だったんですよ本当に。いや最近ではその演じたりパフォーマンスの部分でなんかそのそういうギアを入れたりっていうのはできるようになってきたんですけど、その当時はその本当本ちゃんなんですげえ面倒くさかったです。自分でもなんかその感情のコントロールがあんまできなかったんで、本当に殺してやろうと思っちゃうんで。いやすごかったです本当にあれは。ありがとうございます。恥ずかしいですけど、まあそういうのもありきで、まあ今の僕のこういうスタイルで今後ブレイキングダウンとかに連続参戦していくであれば、ね、どういう戦い方がいいのかっていうのをちょっとアドバイス欲しかったです。やっぱはい、そしたら最初、はい、あ、いいですよ、どうぞどうぞ。それなんですけど、はい、で、パーンで詰まってもらっていいですか。はい、わかりました。
それがダメです。崩さないような状態で。はい。分かったね。そんなイメージですね。イメージ。はい。軽くなって軽くなって、そしたら、ブレイキングダウンで絶対頭を動かした方がいいと思うんですよ。普通にこっち、体がこっち向いてるんで、こっちにこんにちはします。はい、こんにちは。うん、そうですね。うん、そうですね。 OK、ワン、ツーってこんにちは。 OK、 OK、 お、早いですね。 OK、こんにちはからすべて。はい、ワンツーポイントから。よいしょ。よいしょ。はい。ラスト。オッケー。スピードもありますね。あ、いい感じですね。おお、すごいすごいすごい。そしたら、前蹴りなんですけど、顔面前蹴りやりましょう。はい。オッケー。はい。硬いんですよ、体。で、この骨盤があって、これを前に流さないように、この状態のまんま、残したまま。おお、結構いいですよ。オーケー。オーケー。おお、結構重いですね。ラスト。オーケー。いい感じがします。あとは膝なんですけど、はい、僕がよくやってたのは手出してもらって、はい、これに対して、あ、僕がちょっと手出します。手出します。これ見てもらいます。これに対して僕いつも壊すんですよ。これを、まあ、両手ダメなんで片手で、これ怖いよ。怖いです。全員ぶっ倒れてますよ。事故事故。この状態で左手で、そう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 、そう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 、オッケー、オッケー、ラスト、オッケー、オッケー。そしたらこのまま両足でジャンプしますね。ジャンプしますね。この時に斜め上に、ああ斜め上に、おお、いいですね。よっしゃ、それぞれやってるよ。よいしょ、完璧です。最後は膝蹴り、はい、この状態で膝を揺すってるよ。 OK、 武田光三さんって、はい、あの K-1 で、はい、武田光三さんは右のストレートを一発バーン来たんですよ、はい、でこれかすったんですよ、はい、やばいなこの人ストレートと思って、これをわざと調子つかせるために何したかというと、顔をちょっと前出すんですよ。あ、誘って、うん、ちょっと前出してこうやってやっておくと、うん、出しやすいですよ、うん、スピード狙って、ああ、そういうこと、それで一発キューですもんね。最後の時にちょっとこうストレート打ってこうやってこうやって、前出しちゃって、こうやって打ちやすいです。おー、そうそうそう、なんでちょっと顔前出しておくとストレート打ちやすいんで、よいしょ、さあ、それで打ってくるよ。よいしょ、はい、そこからバンっていって、ポッて立てれば、いつでもワンツー。ほとんど形が切りがないです。これが出ればいいですね。ラストいきましょう。オッケー。いいんじゃないですか。ありがとうございます。そんな感じで、はい、この後ね、小石さん、ちょっと先に撮影させてもらったんで、ありがとうございます。小石さん、今日本当ありがとうございました。ありがとうございました。今度はちょっと夜の街ブラっていうのをお付き合いして、行かれて歩いてみてください。謎に包まれてください。夜のリングの部分の
いつはそういうルールをちょっと張りにかかるそうですね。であの小石さんのチャンネルは、はい、概要欄にリンク貼ってあるんで、はい、ぜひ、はい、コーヒーリンバキ高池チャンネルを、みんなよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。本日は本当に貴重な時間ありがとうございました。どうもありがとうございました。後押してください。よろしくお願いします。ありがとうございました。